似てるって言われるのがペコラのモノマネした時に出る、うん、誰だっけ、スネオしかできねえんだよな。どういうこと。なんかペコラのモノマネするとスネオが出るのね。でもこれリスナーがスネオって言ってるだけだから、うん、風間殿に今聞かせるから本当にスネオかどうかをジャッジしてほしい。あ、オッケーでござるよ。オッケー、じゃあやるわ。お願いします。いくよ。はい。コンペコー、コンペコー、コンペコー。うざな、ペコーラ、ペコー。アーモンド、アーモンド。似てる？似てる。え、ガチスネオ。もう最初の入りがもうスネオ。なるほどね。じゃあこれ本当にスネオに似てんだな。私が得意なの。あとセミ ASMR。 ちょっと待って、セミ ASMR 聞きたいでござる。聞かせてほしいでござるな。セミ ASMR でござるか。僕になってるんでちょっと姿消します。あ、なるほどね。オッケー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 。じゃあいいね、いきますよ。お前、セミの才能あるよ。ちょっとすごい、何それ、どういうこと。え、ほんとでござるか。いや、ホロライブ1セミの才能がある。ホロライブ 1? つまり、ミオちゃんとの、オオカミミオちゃんとのオリジナル曲で、うん、セミの真似やったことあって、なんかあのスタッフさんに、スバルさんセミの才能ありますってもてはやされてたんだけど、え、もうなんか、かすんだよね、うん、自分が。自分がかすんだ。え、聞きたいな、聞きたいな。なんかそれ歌の中ですかね、聞けない。え、ちょっとよかったらやってもらっても。じゃあやるか、スバルのセミ。お、やった。みみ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 み。わかるか、このレベルで戦ってんだよ、スバルは。恥ずかしいわ、今となっては。なんでこれでセミの才能があると思っていたのか。もうやめるでござる、風間殿。これ風間殿の深夜版。